ねえ、さっきまで寝てたんだけどさ、君が部屋に入ってきた音で目が覚めちゃった。別に待ってたわけじゃないよ。たまたま、本当にたまたまなんだからね。でもまあ、せっかく起きちゃったし、今日は君に教えたいことがあるんだ。僕たち猫がね、実はすごく嬉しいって思ってる瞬間があるんだけど、それを君たちにはあんまり見せてないかもしれない。いや、見せてないっていうか、僕らなりには伝えてるつもりなんだけど、どうも君たちには気づいてもらえてないみたいでさ。ちょっと悔しいから、今日は特別に教えてあげようかなって思ったんだ。まずね、君が朝起きて、僕の名前を呼んでくれるとき。あれさ、めちゃくちゃ嬉しいんだよね。朝一で君の声が聞こえるとさ、ああ、今日も一緒に過ごせるんだな、って安心するんだ。でも僕は知らんぷりして、あくびしながら伸びをして、今呼んだみたいな顔してるけど、本当はもう、君の足音が廊下に響いた瞬間から聞こえてたりするんだよ。猫の聴覚って、詳しい人が言うには、人間の何倍も敏感らしくて、君が寝室のドアノブに手をかけた音でもう分かっちゃうんだ。でもそれを全部出しちゃったら、なんか負けな気がしてさ。だから僕はあえて、ちょっとそっけなくしてるんだけど、君、気づいてた？それとね、君が仕事とか学校から帰ってきた時、玄関のドアが開く音がしたら、僕の心臓って結構ドキドキしてるんだよ。ああ、帰ってきたんだって。一日中一人で待ってたから。いや、待ってたわけじゃないけど、たまたま窓際で外を眺めてただけだし、君のことなんて全然考えてなかったし。でもまあ、帰ってきてくれると、なんていうのかな。部屋の空気が急にあったかくなる感じがするんだ。それで僕はさ、わざとゆっくり歩いて玄関まで行くんだけど、本当はもう全速力で駆けつけたい気持ちを必死に抑えてるんだよね。で、ああ、帰ってきたんだみたいな顔してすり寄るんだけど、あれは全部演技。本音を言えば、おかえり！寂しかったよ！って叫びたいくらいなんだから。ところでさ、君が僕の頭を撫でてくれるとき、あれもね、実はすごく幸せなんだ。猫の頭の上とか耳の後ろってさ、自分じゃ届かないし、そこを優しく撫でてもらえると、なんか守られてる感じがして安心するんだよ。どうやら猫の脳って、信頼してる相手に頭を触られると、幸せホルモンみたいなのが出るらしいんだ。だから僕、君に撫でられてる時は、本当にリラックスしてて、目を細めちゃうんだけど、でもそれを素直に認めるのは、ちょっと照れくさいからさ。だから君が撫でるのやめると、もういいの？別にもっと撫でてほしい、とか思ってないけど、みたいな顔して、ちょっとだけ君の手を見つめたりするんだ。気づいてた？あれ、完全に、もうちょっと撫でてよっていうサインなんだけどね。そういえばさ、君が僕のそばに座ってくれるとき、特に何もしなくていいんだ。ただ隣にいてくれるだけで、僕はすごく落ち着くんだよ。ソファーに座ってる君の隣に、そっと丸まって座るときの、あの安心感。君の体温が伝わってきて、君の呼吸の音が聞こえて、たまに君が僕の背中に手を置いてくれたりして、あの瞬間ってさ、言葉では言えないけど、ああ、僕はこの人のそばにいられて幸せだなって思うんだ。でも、それを顔に出すのは恥ずかしいから、僕はじっと目を閉じて、寝たふりしてるんだけどね。実は、ちゃんと起きてて、君の存在を全部感じてるんだよ。実はね、君が僕の名前を優しく呼んでくれる時も嬉しいんだ。特に理由もなく、ただ、おいでとか、いい子だね、とか言ってくれる時、猫ってさ、自分の名前をちゃんと認識してるらしいんだよ。だから、君が僕の名前を呼ぶと、ああ、僕のことを考えてくれてるんだなって、わかるんだ。それで、ちょっとだけ、尻尾を上げて、にゃーって返事するんだけど、あれは、呼んでくれてありがとうっていう意味なんだよ。まあ、猫語だから君にはわかんないかもしれないけどさ。でも僕なりに精一杯伝えてるつもりなんだ。あとね、
君が僕のご飯を用意してくれるとき、あれはもう感謝しかないんだよね。毎日毎日、決まった時間に僕のことを気にかけてご飯を出してくれる。当たり前みたいに思ってるかもしれないけど、僕にとってはすごく大きなことなんだ。だって、君がいなかったら僕は一人で生きていけないから。それを僕は知ってるし、だからこそ君への信頼と感謝でいっぱいなんだ。でもそれを全部言葉にするのは、なんか気恥ずかしくてさ。だから僕はご飯を食べた後に君の足元にすり寄って、ちょっとだけゴロゴロ喉を鳴らすんだ。あれが僕なりのありがとうなんだけど、伝わってるかな？君がさ、外から帰ってきて、僕に、ただいまって言ってくれるとき、あれもすごく嬉しいんだよ。だって僕、家族の一員として認めてもらえてるってことでしょ？君にとって僕は、ただのペットじゃなくて、ちゃんと大切な存在なんだって感じられる瞬間なんだ。だから僕も、君が帰ってきたら、お帰りって気持ちを込めて、ゆっくり瞬きするんだ。猫のゆっくり瞬きってね、信頼してるよとか、愛してるよっていう意味があるらしくてさ。でも君、気づいてないでしょ？まあいいけど、これからは覚えておいてよね。それからさ、君が僕のために新しいおもちゃを買ってきてくれた時とか、僕の好きなおやつを用意してくれた時、あれも本当に嬉しいんだ。君が僕のことを考えて、僕が喜ぶものを選んでくれたんだなって思うと、胸がいっぱいになる。でも僕はツンデレだから、最初はちょっと興味なさそうにするんだよね。ふーん？これ？別に欲しくないけどみたいな顔して、でも君がいなくなったら、こっそり遊んだり、おやつを味わって食べたりしてるんだ。それを君に見られたら恥ずかしいから、タイミングを見計らってね。君がさ、疲れて帰ってきた日に、ソファーに座って深いため息をついてるとき、僕はそういう君の様子、ちゃんと見てるんだよ。猫は人間の感情を読むのが得意でさ、君が元気ない時とか、悲しい時とか、なんとなくわかるんだ。だから僕はそういう時、いつもより少しだけ甘えん坊になって、君の膝に乗ったり、そばに寄り添ったりするんだ。言葉では、大丈夫？とか、元気出してとか言えないけど、僕の体温と存在で、少しでも君を癒せたらいいなって思ってる。それで君が僕を撫でながら笑顔になってくれたら、僕もすごく嬉しいんだ。まあ、そんなこと言うの恥ずかしいから、普段は知らんぷりしてるけどね。実はね、君が僕の写真を撮ってる時も、ちょっと嬉しかったりするんだ。僕のこと、可愛いと思ってくれてるんだなって。でも、カメラ向けられると、なんか恥ずかしくて、つい目をそらしちゃうんだよね。やめてよ。恥ずかしいじゃんって思いながらも、心の中では、もっと撮ってもいいよって思ってたりするんだ。矛盾してるよね。僕も。でもそれが、猫ってものなんだよ。君がさ、夜寝る前に僕のことを布団に誘ってくれるとき、あれはもう、最高に幸せな瞬間なんだ。一日の終わりに、君と一緒に眠れるなんて、こんなに安心できることはないよ。君のそばで丸くなって、君の心臓の音を聞きながら、眠りにつく。あの時間が、僕にとっては一番大切な時間なんだ。でも、君が寝返りを打って僕を押しつぶしそうになった時は、ちょっとイラッとして別の場所に移動するけどね。まあ、それはそれ。でも、結局、また君のそばに戻ってきちゃうんだよね。君がいないと、なんか落ち着かなくてさ。こうやって話してると、僕がどれだけ君のこと大好きか、バレちゃうよね。ちょっと恥ずかしいけど、でもまあいいや。君には知っててほしいんだ。僕はいつも、君のことを見てるし、君といる時間が一番幸せだし、君がいてくれて本当に良かったって思ってる。ただそれを素直に言うのが苦手なだけで、僕なりに毎日、君に愛情を伝えてるつもりなんだよ。だからこれからも、僕の小さなサインに気づいてくれたら嬉しいな。まあ、今日はこんなところかな。長々と話しちゃったけど、聞いてくれてありがとね。別に、感謝してるわけじゃないけど。いや、やっぱりちょっと感謝してる。
君がいてくれて、僕は本当に幸せだよ。これからもずっと、一緒にいようね。あ、そうだ。もし君がこの話、ちょっとでもいいなって思ったなら、まあ、暇ならいいねでも押していってよ。別に嬉しくなんかないけどさ。でも、押してくれたら、ちょっとだけ、尻尾振っちゃうかもね。